う一回。こんにちは。こんにちは。ハッピー野郎のモンゴルです。東ティモールです。僕たちはついこの間まで海外で活動していましたが、某ウイルスの関係で日本に帰ってきています。某ウイルスで海外人材が不足した農家のお手伝いをさせていただいているので、ルーティン動画どうぞ。完璧。いいんじゃない？なんか曲違うな。福山。それ俺のやつやねんかい。それは。いや、福山。ずるいわ。何をしとんねん。何をしとんねん。グラスレサッサスはあかんやろ。おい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 。マジかよ。プーちゃうねんマジで。逆は触ってももう分かったから OK だわ。オープニングはできれば10秒がいいね。そうなの。 10秒だと、うん10秒送りができるから、うん。オープニング見ない人も飛ば俺たちマジめっちゃ涼しくて先にするの。ああ、帰ってきてから。めっちゃ普通に大学の時あ先輩とようおごってもらいにおごってもらう時大体寿司がいいっすって言ったんだからさ。うん。高えね。これ今撮れてんのか。今多分撮れてないと思う。まだ光ってないからそう。もう一回。もうちょっとねぐーっとあれあでトイック660で日常会話ペラペラレベルでしょ多分あれ。まあ聞けるぐらい。でそうだよね。ワーホリ行くのは660ぐらい欲しいって言ってたから700。やばいね。いいね。高校受験でも俺ヒーヒー言ってたのにね入んないよ頭に。欲しいな。もっとあの時真面目にやっとけばな。そうですよ若者たちよ。
真面目にやってください。マジでやってください。いやマジ教員になったらだって英語と体育はマジでプッシュする。英語と体育できればもう生きていけるからね。そうだね。体作って海外にぶっ飛び回る。最高だよ。でもカメラにまあ編集するんですけど、字幕入れて。日本の教育はもう英語と体育だけでよし。本当ですよ。あとはもう勝手に自分で勉強するからね。そういうこと。興味あること自分で勉強するんだ。あとあっちゃんで YouTube 大学見とけよ。もう最高よ。それな。完璧があるんだ。織田信長知らないで役力士になれる。マジで笑っちゃうわそれ。勉強しなくても俺役力士になれるってことだよ。もう歴史もね、なんかざっくりしとけば大丈夫。後で勉強すればいい。クバクターが危ねえよっていうぐらい。あんまり怒っちゃダメだから。でも道徳教育もね、もう体育の中でやっちゃえよ。そうスポーツマンシップみたいな。そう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 。そっからちょっとずつ派生してね。優秀食べちゃダメだよ。一時期本当にみんな野球部に入ればいいと思ってたわ。その多分道徳的な意味で。野球部すげえよなマジで。弱小とこはちょっとあれだけど、このとこほんとすげえもん。だって奉仕精神半端ねえよな。どうしよう。ほんとすげえと思う。このランメニューっていうマジかやば。テンションおかしかった疑惑ね。いやもっと焼きたいけど半袖がちょっとないっすね。この間の残りアンダワー飯不安でしかねえマジで。楽しみなのに。ますあ、なんだろうね。パンパンだわけ。ます役が垂れてますよ。しゃぶが垂れてますよ。あれだね。これだと携帯で音楽流せないね。この格好だと。感があれがよくわかんない。どんだけ押し込むんかが俺もよくわからなかった。でも意外にこうピッてちょっとやっただけでも多分ブーってなるから。ポイントがあるんだね。もう完全に手押しだけど外してピッ。本当は上からねグッとやればいけるんだけど。明日出勤です。明日出勤です。わー結構休みメンタル的だ。うわマジかやばいわそれは。いやでもですね。いやマジかかっけー。デイビッドとハリーの差よ。やばいね全然違うやん。本当や。いた。首。いいよなマジで。
テンションだよこんなの。泣いてます泣いてます一人泣いてますやばー。